なんか人懐っこいダチョウがいるんですよね。いますね。野菜を持って会いに行きましょう。なんかドア開けた雑草とか好きだよね。そう、多分動画には名前付けて出したことがない子ですね。ですね。初めて本邦初公開。うん、結構長いこといるんですけどね。あ、いた、この子です。じゃじゃんじゃじゃん。お顔下げて、お顔下げて、はいはい、かわいいでしょ。名前はスプラと言います。お、男の子です。はいはい。名前の由来は、由来はスプラトゥーンっていうゲームご存知でしょうか。私やったことないんだけど。あの、ね、ペンキを塗りたくっていくやつね。そうそうそう。なんかあの、もともとちょっとお肉にする予定のとこにいた子だったけど、あの、運よく運よく、あの、人懐っこさを買われてね。そう、あの、ブリーダーに選出した子です。その時にこう目印にカラーブルーのカラースプレーでめっちゃ首塗られてたんですよね。すっかり今取れちゃったけど、それが由来ですね。スプラトゥーンのスプラですね。よいしょ。ご覧の通りオスなんだけど、一応人懐っこいので。すごく人懐っこい。見てください、開けた雑草をね。雑草好きですよね。開けるといつも食べてるね。他のダチョウは雑草食わない人もいるのにね。うん、確かに除草に最適。そう、なんだろうね。ほら、新しい建物を建てるときとかさ、ね、この子一匹はさ、ヤギさんの、ね、ヤギのように。あっちの奥のさ、なんかあのちょっと緑があるところもいい具合に、いい具合になんか買ってくれてますよね。なんならね、あそこの金網、綺麗なのはこいつが草を何もかも食ってるのかもしれない。だからこんなに大きくなったの。立派な体をしています。いや、ダチョウとかすごいよね。草食べてこんなにでかくなる。すごいな。プラ、雑草の方が好き。全然、ちょっとこっち見てくれない。もっと美味しくなるぜ。喉すごい可愛いですね。見えますか。タプンタプン、タプンタプンだ。面白い。こんなチャーミングなダチョウが。今クエッツってそう。キョドちゃんじゃ。すごい、下向いてんのにどんどん下に下がっていく。タプンタプンだ、首が。こんなチャーミングな子が屋上の奥にいます。すごい、第2弾が。ただの食いしん坊。スプラ、おい。はい、こっちはどう？お、いいね。しかもソフトバイト。あ、ごめん。本当？痛かった。優しい？みかんもあげてみて。あ、ちょっと食べられちゃう。はい。優しい、ね、優しい、はい、持ってましたか。いいよ、はいはい、こっちだよ。よしよしよし、はい、あ、美味しそう美味しそう、かわいい。君、肺がたかりすぎよ、はい、すごい。踊り食いが目が綺麗ですね。いいね、うん、雑草、雑草と一緒に美味しい雑草が。いや、何の音でしょうか。今の音聞こえましたか。あれかな、つなぎもでゴリゴリしてる音。あー、ゴリゴリやってるのかな。そんな感じの音でしたね。はい、はい、あら、雑草がいい。小松菜は毎日食べれるけど、雑草はたまにしか食べれないから。ここにも小松菜投げてるの？投げてるよ。あとは、シルバさんもあげてくれてますから。うん、はい、スプラ、はい、はい。この子ももしかしたら、そうだね、いつかふれあいエリアかもしれん。おー、上手です、とっても。あ、全部あげちゃっていい？うん、ほら、首がタプンタプンだよ。力強い。あ、うん、あ、面白い。あ、落とした。食べられちゃう。はい、こっちこっち。痛い。はい。やっぱり痛いんだ。ちょっと今、反射で痛いって言っちゃった。
はい、じゃあこんな感じ。まだ食べたい。ラスト食べたいね。ねえ、あんまりソフトバイトではなかった。はい、難しいよ。じゃあね、スプラ、バイバイ。バイバイ。よよいしょ。おう、はい、ということで、はい、すっごいスプラくんの紹介でした。はい、バイバイ。